こんにちは、ソニック研究員のケイティです。どうも、助手のマルルです。今回は、先日マインクラフトから配信された DLC、ソニック・ザ・ヘッジホッグについて解説します。出たこれ、最初見た時びっくりしたけど、実際のところどうなんだ？結論から言うとこのゲーム、予想以上の面白さです。今回は、そんなソニック×マイクラのコラボ作品を、ご覧のラインナップで紹介します。動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録や高評価をしてもらえると嬉しいです。それでは、早速スタートです。まずはじめに、このゲームがどんなゲームなのかをご紹介します。DLC を購入したら、ソニックの世界を構築しましょう。すると唐突にこのような画面になり、ゲームがスタートします。視点を変えてみましょう。四角い。マイクラなので仕方ありません。しかし、なかなかの再現度ではないでしょうか。確かに、四角だけでこの再現度はすごいな。他にも色々なキャラクターがマイクラ仕様で再現されているので、ぜひこちらの動画もご覧ください。さて、ここはチュートリアル部屋になっており、進めていくと別の部屋に行くことができます。ここが、このゲームの拠点です。テイルスの研究所と言います。最初のステージが開いているので、早速行ってみましょう。おお、すごい再現度。最初プレイした時は驚愕しました。初代ソニック・ザ・ヘッジホッグのファーストステージ、グリーンヒルが、見事に再現されています。アクションは、スピンジャンプとスピンダッシュの2種類。ルールも原作と同様、ステージから落ちたり、リングが0枚の時に敵に当たるとミスになります。さらに注目していただきたいのは、ソニックのスピードです。原作かおまけのスピードで、ステージを駆け巡ることができます。操作感が独特なので初めは少し手こずりますが、慣れれば非常に爽快感のあるプレイを楽しむことができます。また、ステージはこちらのグリーンヒルの他に、ソニック・ザ・ヘッジホッグ2よりケミカルプラント、ソニック&ナックルズより、スカイサンクチュアリが登場します。原作は横スクロールだったけど、今作は奥スクロールなんだな。これはマイクラの仕様の影響だと思いますが、逆にこの奥スクロールこそが、この作品の大きな魅力です。どういうことだ？グリーンヒルなどの横スクロールステージの 3D 化は、先日動画にしたソニックジェネレーションズで作られていたのですが、こちらはカメラが激しく動き回るので、ステージをじっくり眺める余裕がありませんでした。加えてソニックが速すぎるので、ステージを見て操作するというよりは、反射神経でボタン操作をする場面がかなりありました。それに対して今作は、カメラが固定かつ、スピードも最近の 3D ソニックに比べて抑えめなので、穴や敵の位置をしっかり見極めて、タイミングよくボタン操作をする必要があります。これにより、ステージを攻略している感をより強く感じることができてとても楽しいんです。もちろん最近の 3D ソニックのような超ハイスピードアクションも楽しくて大好きですが、それとは違った面白さがあります。シンプルな 3D ステージ。それが、今作の大きな特徴です。さっき操作が独特って言ってたけど、難易度はどうなんだ？難易度はそこまで高くありません。というのも、今作は敵の攻撃は当たりづらく、逆にこちらの攻撃は当たりやすくなっているからです。それはかなりの親切設計。ただ、操作性の悪さは気になるところではあります。特に走り出しの挙動や、ジャンプの距離感のつかみづらさはやりづらく感じるところです。なのであくまでも、マイクラで再現しているということを忘れずにプレイした方が良いと思います。マイクラでここまで作り込んであるのは間違いなくすごいことだもんな。続いては、プレイヤブルキャラクターをご紹介します。今作では、これまでご覧いただいていたソニックの他に、テイルス、ナックルズ、エミー、シャドウ、で遊べます。なお、エミーとシャドウはリングを集めて解放する必要があります。それでは、実際に動いているところを見ていきましょう。まずはテイルスです。テイルスは原作と同様、尻尾で飛ぶことができます。キャラごとにアクション違うのか。そうなんです。しかも原作の設定をちゃんと反映したものになっています。ここも本作の素晴らしい点ですね。もちろん残りのキャラにも固有のアクションがあります。例えば、ナッコウはパンチと滑空。エミーはハンマーとダブルジャンプ。シャドウはカオスコントロールを使えます。よく見ると走り方もキャラごとに違うんだな。でもみんなソニック並みのスピード出てる。そこは気にしないでください。続いて、やり込み要素をご紹介します。やり込みは、テイルスの研究所の壁にかかっているこちらから確認することができます。ゲームを進めていれば達成できるもの、狙わないと達成できないもの等たくさんありますが、
今回は中でも重要なカオスエメラルド集めと、エッグマンモードについて解説します。まずはカオスエメラルド集めについて。ステージを攻略中、壁を壊したり、穴の中を覗いてみると、巨大なリングが見つかることがあります。そしてこのリングに触れると、カオスエメラルドチャレンジに挑戦することができます。ルールは至ってシンプル。ゆっくり落下していくソニックたちを操作し、一度も床に着地せずに、最下層まで行くことができればクリアです。もちろん途中にある障害物に触れるとダメージを負います。そしてクリアすると、カオスエメラルドを一つゲットすることができます。このカオスエメラルドチャレンジが、各ステージに2箇所ずつ設置されており、合計6つのカオスエメラルドを手に入れることができます。しかし、ソニック好きの方ならご存知かと思いますが、カオスエメラルドは全部で7つあります。残りの1つはどこにあるんだ？残る1つのカオスエメラルドは、もう1つの重要なやり込み要素、エッグマンモードをクリアするとゲットすることができます。エッグマンモードとは、今作に登場する3ステージに連続で挑戦するコースです。グリーンヒルが終わるとそのままケミカルプラントへ。ケミカルプラントが終わるとそのままスカイサンクチュアリへ。そしてスカイサンクチュアリをクリアして、ようやくステージクリアになります。しかも、一度でもミスになるとステージから追い出され、また最初から始めることになります。高難易度ステージってことか。スカイサンクチュアリまで行ってミスしたら立ち直れなそう。そのような人のために、スカイサンクチュアリ後半には殺しに来てるパートがしっかり存在します。ひえー。しかし、ここを乗り越えた方には大きなご褒美が待っています。ステージをクリアし、続くカオスエメラルドチャレンジで最後のカオスエメラルドをゲット。そしてテイルスの研究所に戻り、中央の装置に7つすべてのカオスエメラルドを設置すると。これは？そうです。なんとスーパーソニックがプレイできるようになるんです。おお、これは素晴らしいご褒美。頑張った甲斐があったぜ。スーパーソニックも原作の設定を忠実に再現しており、移動は宙に浮きながら、常に無敵状態なので、敵に当たっても平気です。ただリングが徐々に減っていくことはないようなので、ずっとスーパーソニックでいることができます。落下するとさすがにミスになってしまいますが、そこさえ気をつければあとは何も気にせずコースを駆け回ることができます。苦労してカオスエメラルドを集めた人だけが享受できる特権です。最後に、本作のスペシャルなおまけステージをご紹介します。そんなステージもあるのか。DLC なのにめちゃくちゃボリュームあるな。どんなステージなんだ？それは、こちらです。チャオだー。なんと、チャオガーデンまで再現されています。いろいろな形態に進化したチャオたちが、仲良く暮らしています。可愛い癒される尊い。声がついてるのがめちゃくちゃ可愛いな。いつまででも入れそうだ。いつまででもいたいです。願わくばここに永住したい。以上で、マイクラ DLC、ソニック・ザ・ヘッジホッグの解説を終わります。マイクラとは思えないスピード感だったり、ものすごく丁寧な作り込みだったり、最初に KT が言っていた通り、想像の何倍も面白そうなゲームだったぜ。本当に細かいところまでこだわって作られていて、ソニックファンとしては嬉しい限りです。他のソニックシリーズのステージも作ってほしいですね。ぜひ続編に期待したいです。ご視聴ありがとうございました。いかがだったでしょうか？このチャンネルでは、ソニックに関するあらゆる情報を発信しています。動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録や高評価をしてもらえると嬉しいです。それでは、次の動画でお会いしましょう。